巌流島全日本武術選手権トーナメント1回戦シュート対サンボ。シュートのクレイジーモンキー西浦ウィッキー昭夫、その独創的かつトリッキーな動きでシュート、ドリーム、ライジンと MMA 主要団体を渡り歩いてきた男、所秀夫、アンディ・サワーといったトップファイターを下したその実力は本物。優勝候補の筆頭は間違いなくこの男だ。対するはサンボ月のワグマ、皆川貴俊。旧ソビエト連邦で軍隊格闘術として発展を遂げてきたコマンドサンボ、その小足の極意とくとご覧あれ。巌流島全日本武術選手権トーナメント1回戦、西浦ウィッキー昭夫対皆川貴俊。青型177センチ80キログラム、サンボ皆川貴俊。赤型174センチ65キログラム、シュート西浦ウィッキー昭夫。主審芹沢健一。Round one. どうだい？転落、赤方転落1となります。転落、赤転落2となります。青あと1回転落で負けとなります。
同体。どうぞ。5、4、3、2、1。ただいまに判定に入ります。赤方西浦、ジャッジ友竹、赤方西浦、ジャッジ永瀬、赤方西浦、以上の結果をもちまして判定3対0で西浦ウィッキー秋代選手の勝ちでございます。